金のとこ語りかなので。
どうですか。
上の方、今なら見れます。Ну не завжди, це може бути.はい、先頭の前よりお願いします。続いてゆっくりとお進みください。前の方に続いてゆっくりとお進みくださ移動しながら奥へお願いします。立ち止まることなく移動してくださ大変混雑をいたしております。写真撮影による立ち止まりはご注意ください。みんな語源から変えるみたいな。顔びっくり。
あ、そう。見たい。ちょっと見たい。お前汗かいてる。感じるんだよな。とりあえず動いたからいいか。
油の方とかみたい。なんかな、冬やねんけど。4回目は今年でお小遣いは最後に決まったこと。Tyler was in an episode. さでフラッシュなしフライヤー思い出すぎだよね。これ全然人気ない。なぎのとこめちゃめちゃありが唐揚げよ。
お
お
Stop!
うことしてすごい怖いって言うから。